マイクなくした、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 マイクあった、しっかり。どうも皆様こんにちは、ありがとうございます。マイクをなくした服部半蔵正成と申しますね。あ、いや間違えて間違えて、わしの自己紹介がないな。わしはグレートユースコ青井部さんと申します。どうぞ皆様よろしくお願いいたします。綺麗しまくりじゃん、大丈夫か。いや大丈夫か、わし生きとる生きとる生きとる。わしはですね、去年の4月30日に結成されました、三河武士の集まりでございますな。お手元にあるパンフレットを9名乗っとると、お前の次は週末は、この9名で演舞をご覧させていただいておりますので、平日は普段は演舞をやっとらんわけでございまするけれども、この桜祭りの期間中はそうですな、平日でもこのように2時から毎日演舞いたしておりますので、まだ平日は明日もございます。ぜひ皆さん明日もお越しくださいませ。お待ちしておりまする。そうじゃな、いやもう今日は桜が昨日も雨でな、ちょっと心配しとったんじゃけど、うん、まだちゃんと桜も残っておりまして、大洪水じゃん昨日は。そうなんじゃ、ちょっとな桜が散って残念なんかなと思ったら、今日は今日でな桜が散る感じが桜吹雪で綺麗なんじゃ。そうですね、この辺な絨毯みたいになったんじゃ。いや桜の花道といいますか、そうじゃな、ということで、いやいや今日みたいなな、この散った桜も綺麗ですけれども、今週末いっぱいまで15日まで桜祭り開催したいたしております。まだまだ桜見どころでございます。皆さんお越しくださいませ。お待ちしてますということで、あれですな、皆様にせっかく集まっていただいた皆様にちょっと笑ってあったまっていただきましょう。このコーナーでございまする。このコーナー、そうでございます、音が来ました。はい、皆様この音楽は一度聞いたことあるんではないでしょうか。そうでございまする、あのコーナーでございまする、武将がやる商店、武将店という名前でございます。ぜひ皆様楽しんでくださりませ。はいよ、ここからは、私が司会を務めさせていただきまする。そしてそして本日ね、パネラーの皆様、3名、4名か4名ございますので入場していただきましょう。どうぞ、はい、前前もっと前出て、前出て、我々のことあまり知らん方も多いでしょうからね、一言とね、お名前をご紹介いただければなと思います。では、いいのから、わしから。わしは400年前、戦のツッコミ担当、平成の夜は笑いのツッコミ担当いたしております、いい直政でございます。よろしくお願いいたします。おいさん、織田信長ではございません。徳川家康公の家臣、平岩親吉です。どうもよろしく。そうなんで、今間違えられる。間違えられる。1、2回くらいは間違えられる。そうなんで。はい、お次。はい、平成のように蘇ったら、ニンニンと呼ばれるようになっておりました、服部半蔵正成と申します。はい、そして最後。よいしょ、気合と元気は人一倍あるぞ。本田忠勝じゃ。よっ、ありがとう。そして私、本田忠勝がまな娘の稲姫が司会を務めさせていただきます。本日はよろしくお願いいたします。お願いいたします。さて本日は掛け言葉、掛け言葉、謎掛けじゃね、謎掛けじゃ、皆様を楽しませようと思います。私が例を例えましょう。例えば、本日の空模様とかけまして、ほう、なるほど、本日の空模様とかかけまして、徳川家康公を率いる、武将隊と解きます。徳川家康公を率いる武将隊と解く、その心は、どちらも青いでしょう。なるほどな、青い武将隊と、今の青い武将隊、これが例えでございます。そうだな、青いと青いをかけるんじゃない、さようでございます。これを超える面白い回答が皆様にできるかどうかというね、ちょっとあのハードル上げんといてくれよ。早い、早い、まだ何も、まだ何も、早い、ちょっと待って、やる気だけは十分、中身考えてる。では、思いついた方から手を挙げていただくという形で、本日の、お題、は設けまする、春になりましたのでな、入学式。あー、なるほどな、先週ぐらい、この間が入学式が多かったでございます。ピカピカのランドセル背負った子がたくさんこの辺も通っておりまする。なのでそちらをお題と設けまする。さて、できた方から挙手で、まあここは行かしてもらおうかな。先ほどフライングした半蔵でございました。はいはい、ね、やる気だけはすごいな。そうじゃ、そうじゃ、大丈夫か、これ座ったままでもやるかな、これ大丈夫、そうじゃない、はい、では行きまする。入学式とかけまして、入学式とかけまして、夏の甲子園と解きます。お、夏の甲子園と解きます。その心は、どちらも先生が大事でしょう。おお、これはうまい。こんなうまくやられるとこの後やりづらいの。一番最初の先生と、ありがとう、学校の先生、そして先生とかけて
ております。あ、3つかけとるんだ。3つかけとるね。うまい。あとさ、どう続くのか。やばい、やばい。知恵様、ではお願いいたします。やばいな。入学式とかけまして、我々青い武将隊と解きます。そう、我々青い武将隊と解きます。その心は不安でいっぱいでしょう。おお、不安でいっぱいということで。いやいやいや、あのな、うまいんだけどネガティブすぎるじゃん。入学式じゃん。ちょっとじゃあちょっと爺様に それにちょっと連動しまして。いいだろ。じゃあ入学式とかけまして、風船と解きます。風船と解きます。その心はどちらも期待で膨らみます。おちょっと、おどう、父上が、おわしなのか。不安でいっぱいじゃ。うわ、ここにわしいっぱいじゃ。大丈夫か、父上。まとまってる、大丈夫。これ期待で膨らまんぞ。期待で膨らまんの。いや、でも頑張れ。最後に父上で締めていただきましょう。父上、お願いいたします。入学式と解きまして、はい、かける方、まず解ける方じゃないかって。これコーナー何ヶ月やったらしいシステム2つまずかけて、はい、落ち着いて、よし、父上、もう一回行こうか、もう一回じゃ、代表するぞ、でれん、よし、入学式とかけまして、そこの穴に入れと解きます。そこの穴に入れと解きます。その心は新入生。じわじわ本田家はギャグが多いんだ。とりあえずお後がよろしいようで、ありがとうございます。今の新入生ちゃんと分かったかな、みんな。新入生とかけてるわけで、ね、実際が聞き取りづらいところがありましたところ、あのお詫びいたします。新入生と言っておりますね。さあ、では